いやー、宗教勢力はちょっと厄介ですよね。はい。そんなわけで、今日もね、大河ドラマ解説していきたいと思います。第34回目覚めですね。まあ、宮中のね、人々がいよいよこう、真宙のね、書いた物語にこう、夢中になっていくっていう様が描かれてるんですけども、藤原道長の方は、ちょっとね、大変な事態に巻き込まれていました。というところね。その対応に追われるような形っていうところで、今回は、宗教勢力、興福寺について解説していきたいと思います。でですね、まあ、NHK 大河ドラマはですね、やっぱりこう、知られざるね、歴史人物とかを知ることができるっていうのはね、一つこう、見るね、醍醐味の一つかなと思うんですけれども、人物だけじゃなくて、そういう事件についても知ることができるんですね。で、今回の光る君へで言うと、カンナの変っていうのがね、結構、しっかりと描かれましたけれども、どんな事件だったかというと、ね、皆さん覚えてますかね、藤原の、金家、懐かしいですよね、もうすでにね。金家に命じられた、道金が実行役となって、火山天皇をこう出家させるっていうね。まあ、道金がね、自分も出家するっていうふりをして、まあ、火山天皇だけ出家させるということがありましたけれども、そういう神奈の変とかって、なかなかね、こう、事件としてクローズアップされることは少ないので、こういう時にドラマとして見れると、あ、こういう感じなのねって結構イメージしやすいっていうところなんですね。で、今回の興福寺のこともまさにそうかなと思いますね。2006年、興福寺の僧がこう、ドドーッとね、朝廷にこう、押し寄せてきたわけですよね。で、自分たちの主張をね、こう、言い出したと。ね、まあ、ドラマではですね、興福寺の別途、情緒ですね、情緒が僧の郷里と一緒にですね、道中に面会をして、こんなことを言い出したんですね。我らの訴えを直ちに、陣の定めにおかけくださいませ。それがなければ、この屋敷を、取り囲み、焼き払い立てまつります。ってね。なんか、言い方は丁寧ですけども、まあ、言ってもめちゃくちゃっていうか、まあ、自分たちの訴えを、こう、陣の定めっていう苦行の会議にかけてくれないと、この屋敷取り囲んで焼き払っちゃうぞっていう、ね、こうもう恐ろしいですよね。もうね、これを反射ですよね、完全に。で、まあ、この丁寧の言い回しと裏腹に言ってることめちゃくちゃなんですけども、道長はもう強気でやってみようっていうわけです。で、まあ、いろいろやりとりがある中で、冷静にこう言ってるんですよね。この発言ちょっと注目してほしいんですけど、本来、藤原氏とその宇治寺が争うことなどあってはならぬ。っていうわけですね。これな、どういうことかっていうと、これ、興福寺と藤原氏の関係をね、少し押さえておく必要があるかなと思いますね。で、まあ、興福寺っていうのはですね、669年、中富の鎌足ってね、大化の改新とかで来る人ですけども、中富の鎌足がですね、こう、重い病気を患った時に、奥さんの、鏡の大君ってね、奥さんがいるんです。その奥さんが、中富の鎌足の回復を願って、京都の山科、ね、立ったのが山科寺ってなんですね。これが興福寺の起源なんですよ。で、鎌足がいよいよ臨終しますよ、臨終しますよと、亡くなりますよって時に、天智天皇がですね、これもよく頑張ったからっていうところで、まあ、最高の官位である大職官っていう位を与えながら、この時に、ここに藤原という姓を与えたわけですね。中富の鎌足に、藤原の鎌足と、姓をもらったわけです。これが、藤原氏の始まりなんですよ。で、鎌足が死んでからは、鎌足の息子、フヒトが、に藤原氏が継承されていくという流れになりますね。そして、まあ、都が藤原京から平城京に移されるタイミングで、もともとさっき言った山城寺って呼ばれた寺はですね、まあ、いくつか点々として、この藤原フヒトによって、現在の奈良県に移されて、興福寺と名を改められるんですね。まあ、つまりこういう背景を踏まえると、まさしく、興福寺っていうのは藤原氏の誕生とともにあって、ともに発展してきたと言えるわけですよね。なので、そんな関係深い寺なのに、どうしてこんなめちゃくちゃことするんだと道長が、まあ、怒るのもまあ無理はないかなっていう気がしますね。で、まあ一体何があったのかっていうと、そのキーパーソンの一人が道長に仕えていた源の頼親。これがキーパーソンですね。で、頼親っていうのは、まあ京内外の 盗賊のね、探索とか犯人逮捕で活躍した人物ですね。で、まあ、以前ですね、藤原道長の、甥っ子にあたる藤原惟親が火山院に矢を追いかけるっていうね、聖徳の変ってありましたけども、その時に、まあ、道長の武力として登用されたというところで、ちょっとそういう関係、どんどんこう、道長の信頼を勝ち取っていったのが、源の頼親なんですね。で、頼親っていうのは、この大和の森っていうのに任命されてるわけです。で、大和の国に勢力をこう伸ばしていくわけですけれども、その中の頼親の配下にあったのが、大麻の為頼。この大麻の為頼がですね、この所領をめぐって、興福寺とたびたび紛争を起こすということになるわけですね。で、まあ、道長が実際にそれを日記に記していましてですね、
で、興福寺寮の、管理者ですね。池部園という管理者がですね、この大麻の民よりによって殺害されたと、興福寺が言ってきたわけです。で、おい、どういうことだよってことで、大麻の民よりの上司にあたる、頼親に聞いたところですね、興福寺の方から3000もの兵たちがね、この民よりのところにやってきて、家を焼いた上に田畑を踏み荒らしたんですよと。で、暴挙に出たというふうに聞いてると。まあ、こういう事件のね、あらましをちょっと踏まえておかないと、今回のドラマちょっと分かりにくかったですよね。そうすると、これを踏まえると、こう、道長と興福寺別当との情緒とのやりとり、まあ、NHK プラス入っている方は、もう一回ね、これ踏まえた上で見ていただくと、まあ、非常によく分かるんですけれども、道長が、こういうことがあったからこそ、興福寺が乱暴の限りを尽くしておることは、大和の森の訴状で承知しておったが、これほどの暴挙は許しがたいってわけですよね。まあ、いろいろ揉めてるのは知ってるよと。だけど、これちょっとやりすぎでしょっていうところで、情緒に言うと、情緒はまた反論するわけですよ。乱暴を働いているのは、興福寺ではなく、大和の源頼親と、東馬の民よりでございますというふうに言うわけですよね。どっちが先かみたいなね、こう水かけ論ですけども。で、彼らを訴える、まあ、下文を朝廷に受けたまわっておりますのに、何故ご審議くださいませるのでございましょうかと。あの二人が悪いんでしょって、これ、昭和してくださいと言ってるのに無視してるじゃないですかっていうところで、まあ、そこで興福寺の僧たちがこう押し寄せてきたっていうことですね。で、ドラマでも、道長は一回追い払うんだけど、やっぱ武力行使で来るわけですよ。そうすると、道長は厳石を使ってこれを追い返しています。それでもですね、情緒諦めないんですね。諦めずまた道長に面会を希望して、それが叶えられると、道長に4つの要求を突きつける。そんな場面がね、ドラマでありましたけども、ドラマでどういうふうに言っていたかというと、何とに引き上げるには4つ条件があると。1つは、山の神を申した寺の僧が、こう、本当にこう、トーマの民の手を焼き払ったかどうかということを、田畑を踏みにじったのをやったのをちゃんと調べてくれと、お調べくださいと。そして、源頼親をもう解任してくれと。三つ目は、トーマの民よりも解任してくれと。そして四つ目が、自分たちのこう、代表とリーダーの連勝っていう層がいるんですけど、その連勝がちょっと悪いっていうところで、朝廷がね、公の方の、参加を止められたわけですね。参加を止められた。うん。で、それを、止められても免じていただきたいというふうに話したわけですね。それに対して道長はですね、こういうふうに答えています。いかなる理由があろうとも、屋敷を焼かれ、田畑を荒らされた方を罰するのは意にかなうというところで、1、2、3は申し入れ受け付けぬと言っています。そして3つを即座に却下しながら、4つ目、興福寺の暴挙によってですね、まあ、こう数千人の僧侶を率いたという連勝が、朝廷のね、この、公の行事に出られない。ということ、参列を禁じていたということを解除してほしいというのだけは、まあ、連勝のことを頼みたいなら、またそれだけを、また別にして出してくれと言ったわけですね。で、まあ、こういうやりとりがあったわけですが、まあ、実際にも道長はこれ日記に書いている通りです、ほとんどね。だから、まあ、ドラマのオリジナルの展開ということではなくて、実際、道長は4つの要求を突きつけられたけども、3つは突っぱねて、1つだけ、まあ、ちょっと考えようかというところでやったというふうに言われています。まあ、こんな風な道長の対応についてですね、側近の藤原幸成がですね、まあ、権威という日記がありますけれども、こういうふうに言ってます。僧たちの収束は大いに道理を失っていると。もう理由が全くないじゃないかと。で、道長の命を受けて、道長の命令を受けて、黙らされることになったというふうに評価してるわけですね。で、道長自身も、私はうまく評価を行ったものだというふうに自画自賛ということで満足しているというのが、まあ、実際日記に書いてるところですね。ただちょっとやっぱドラマ一工夫ありまして、ドラマの情緒っていうのは、道長に押し切られたかに見えましたけれども、部屋から出ると、同行者のね、距離にね、良かった。っていうわけですよ。何が良かったの？このほとんど結果すると何が良かったのかっていうと、一つでもこちらの望みが叶ったならば上出来だというところで、まあ実際4つ要求したけれども、まあ、花から全部通るとは思ってなくて、一個でも通ればいいなと。まあ言えば4つ目が本命だったのかなという気がしますね。まあ連勝なんとかっていうところで。なので、まあ、なかなか食えない相手ですよね。結構、悪いというか、駆け引きあったんだな、というふうに思わせるところで、まあ、そういうところでドラマの方が展開の方として、情緒がね、よりこう、したたかな層として描かれてるってところですよね。はい。まあ、そんなね、ちょっとやりとりを含めて、興福寺の、ことを知るとですね、今回のドラマ、よりね、分かったんじゃないかなと思いますね。はい。そして、ね、一方ですね、まあ、そんなふうに興福寺の対応に、道長が疲弊していたわけですけれども、まあ、ドラマではですね、そんな道長の様子を見て、真宙がね、お疲れいらっしゃいますね、なんていうことを言うわけですよ。で、道長はまあ、大したことないと言いながらですね、まあ、一度天皇と秋子の仲について、真宙に相談するわけですけど、
まあ、この光る君っていうのは、まあ、言うまでもありませんが、まあ、人と道なかったので、ずっとこう、恋仲だったわけですよね。ただ、まあ、お互いも別の人と結婚して、まあ、人の旦那さん亡くなりましたけれども、まあ、許されぬ恋だったわけですよ。だけれども、今は、道長の、娘、明子のために、もしくはその明子の、が、一条天皇の気を引くために、一条天皇のために、まひろに物語を書いてほしいと役目を与えてますから、まあ、堂々とこう代理に呼んでるわけですよね。だから、まあ、こうやって会えるわけですからね。まあ、これはまあ、まあ、疲れるだろうけども、道長すると、まあ、相当こうエネルギーが、ね、一番恋しい人がそばにいるわけですから、まあ、いろんなトラブル解決できる、原動力になってるんじゃないかなと、まあ、想像しますけれども。はい。で、今回の放送ではですね、その紫式部が書いた、源氏物語の評判を読んで、どんどん読者が広がっていくという宮中の様子が描かれました。で、読者が増えて、こう、反響を寄せられるとですね、筆もこう、ますます冴えますよね。で、まあ、当初、まあ、前回の放送ではですね、こう、大事のこう、バタバタした様子の中で、こんなこと書けないわって言っちゃって、まあ、広がも一回、意外に帰りましたけれども、まあ、これ、発想を変えますとですね、まあ、読者の反響をすぐ得られる環境ですよね。読んだ、つって。だから、まあ、今後、ますます、こう、執筆は快調に進むんじゃないかなという、そんな感じもありました。で、まあ、今回ちょっと面白かったのが、その、源氏物語について、明子はですね、面白さが分からぬっていうふうにですね、作者に言うっていう、これ結構言われたらきついと思うんですけど、まあ、あれですよね、まあ、一条天皇は結構教養があるし、いろんな経験があるから面白がってるんだけれども、その一条天皇を読んでるっていうところで、明子も読みたいわけです。だけれども、結局理解できない。うん。っていう話がありました。で、実際に、まあ、史実というか、文献上もですね、紫式部日記によると、この明子っていうのは、もう紫式部に、こう、漢学ですね、を学ぼうと。まあ、とにかく一条天皇が博識だったもんですから、一条天皇は学問が好きだったんですね。まあ、このドラマでは非常にこう、いつもこう、貞子ばっかり言ってる、なんか、やばいやつっていう感じがしますけど、実際は結構博識で、まあ、その博識な部分はドラマでも書かれてますけどね。なので、まあ、その一条天皇についていきたいというところで、まあ、明子は、まあ、源氏物語を学びたいよというふうに言っているっていうシーンは実際ありました。なので、まあ、そういうふうにね、こう、いろいろ、明子が紫式部に、まあ、相談したっていうのは、まあ、おそらく事実なんだろうと思いますけどね。で、まあ、ドラマで、まあ、明子は源氏物語を理解できないのは、そういう教養はないというよりかは、やっぱりこう、人生経験だと思いますね。男たちが言っていることもわからぬし、光る君が何をしたいのかもわかるのって、ほとんど何もわかんないというところですね。まあ、今後、まあ、これからね、一条天皇のことがすごい好きになっていくわけです。明子はね、どんどん惹かれていくわけですから。で、まあ、二人がこう、特別な関係になっていくっていう過程で二人をつなげる源氏物語もへのこう理解もね進んでいくんじゃないかなと、まあ、そんな風に今後の展開としては考えられますね。でですね、今回またもう一つイベントがありまして、道長が桃の節句に極水の宴っていうものをね、主催いたしました。極水の宴っていうのはこう庭園に流れる水にこうね杯を浮かべながらその流れに合わせて和歌を詠むというものですね。いかにもこう平安時代らしい優雅なイベントですけれども、これは道長が明子の解任を記念して開いたものですね。なんで、ここからも、とにかく明子を解任にしてくれっていうのが道長の一番の願いなわけですね。なので、次回はね、まあ、今回の、最後からそういう話ありましたけれども、息子の寄り道とともにですね、御嶽詣っていうのを迎えます。御嶽詣って何かっていうと、この吉野にある金峰山寺という寺に参るというんですけども、この寺への悪天候の中で、ね、この寺への道、険しい道のに行くというのが、まあ次回の中宮の涙で、そういう苦心する様子を描かれるんじゃないかなと思いますね。で、まあそうなるとですね、こう道長がこう都を離れることになるわけですよ。うん。そうなるとやっぱり気になるのはやっぱあの男ですよね。決して諦めない男、コレチカですね。コレチカ。何かとこう、呪詛しがちなコレチカですよね。で、まあコレチカからすると、道長の娘、明子の解任っていうのは何よりも避けたいことのはずです。うん。でまあね、今後何をしていかすのかっていうところは、まあ、注目しておいた方がいいと思いますね。まあ、これ一家の末路っていうのもなかなか面白いので、なんか憎めない人物だったり、僕はするんですけどね、あのこう上昇志向といい、でもなんかちょっと焦って、なんか失敗しちゃうっていうのがいつものパターンなんですけど、まあ、道長にはかなわないでしょうね。はい。なんだけど、まあね、まあ、明子の解任シーンもこれから出てきますし、まあ、これから結構まだ見どころもありますので、またね、ここでまた解説も見ながら、大河ドラマ光る君楽しんでいきましょう。はい。じゃあ今週の日曜日、もう、今週は13日金曜日だから、15日の日曜日に、池袋で、私トークイベントを行います。日本史の、日本一生徒が多い伊藤賀一先生ですね。偉人に学ぶリーダー論というところで、まあ、歴史人物たちがどんなリーダーシップを取っていたのかというところですね。
考えながら、今のリーダーたち、まあ、いろんな、ね、悩み抱えていらっしゃる方、いろんな規模のリーダーの方、それぞれ悩みあると思うんですけど、何か、ね、こうヒントになるようなお話できればなと思いますので、池袋で行います。ぜひお越しになってみてください。はい、よろしくお願いいたします。これですね、15日日曜日2時から、池袋で行いますね。3時半までやりますので、ぜひよろしくお願いします。概要欄に、書いておきますので、はい、それではまたお会いしましょう。異人研究家の小山智之でした。それではまた。